はい、というわけで、2018年12月31日の、18時頃から始めました今年最後の焚き火の模様でございます。また来年も焚き火ね、今回初めて動画アップするんですけれども、最後までね、見ていただいた方だけこの音声が聞こえるというわけで、最初に言っとけよみたいな感じなんですけどね、大晦日の焚き火でございました。この後ご飯食べて、ご飯いうか、あれですね、年越しそば食べて、テレビ見て、お風呂入って、寝ようかなといった感じですね。どっかでカウントダウンがね、やってると思うんですけれども、それ、うるさいんですけどね。ではですね、こっからがね、焚き火だっていうね、方もいらっしゃるんですけど、もうこれね、お家入らないといけないんで、残火処理させていただきます。水でね、消火させていただきます。こっからがね、趣があるって言われる方はね、来年またゆっくりやりますんで、今年はですね、これでおしまいということで、処理させていただきます。もうね、多分この明かりじゃ見えないと思うんで、ここらで、終わりにしたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。良いお年をというか、編集してたら多分来年になってると思うんですが、良いお年を、今年も来年もよろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。さようなら。